河合塾のやつですね。はい、東大オープン模試完成したと。これは厳しかったです。数学いきましょう。整数20分の0、やはり整数問題が整数むずいですよ。これ判定は載ってんのか。判定は始まりました。アマチュアチャンネル。さあ、ここで最初においでいただきました。はじめまして。はじめまして。めちゃめちゃ初めての人が多いっていう設定ですか。それとも僕と初めましてですか。なんかもう、家にずっといることが多いんで、言葉が出てこなくなって、挨拶として最初に出る言葉がはじめましてでした。今、ね、久しぶり、こっちに来てもらうの久しぶりですね。はい、そうです。すいません。ダメだもん。失言。失言だらけですけど、久しぶりです。ここに来る。そうですね、外に出たのが久しぶりになってます。まあ、ジャッジメント出てもらいまして、はい。はい、30万円獲得して。いや、ありがとうございます。生活は楽になりましたか？ポンと置いてあったの、札束ちゃんと。あれは、しかるべきところに、ちょっと保管させていただいて。しかるべきところにあるんですね。はい、いや、まあ、使ってください、それちゃんと。大切にさせていただきたいと思います。受験に使っていただいてもいいですし。はい。はい、まあ、12月25日、はい、共通テストのパック、どのパックにしましょうか？お任せします。今年はやってないんでパックあなるほど、はい、ぜひ皆さんコメントでどのパックがいいか教えてください。 そうですね、それを25日京都テストやりますんで、でまあ葉月が横にいて、はい、多分3教科だけ一緒にやる文系科目ですか。そうですね。ああ最初だけか、はい、この前共通テストもし受けたんですけど、はい、久しぶりに受けたらやっぱめちゃくちゃしんどかったですね。あれ1日に全部やるのは。そうですね、本当に大変なと思いますが、まあ、発狂しそうになりましたね。だからまあ12時間も今回は取らないで、はい、ああなるほど。あれ休み時間めっちゃあるじゃないですか。だからそうですね、それを減らして、はい、ちょっと計算してやろうかなと思ってます。また10時ぐらいからやって、12月25日、クリスマスでしたね。クリスマスですね。はい、の次にやろうと思いますので、はいはい、恒例行事ということでお願いします。はい、見てみてください。恒例行事じゃダメなんですよ。はい、恒例行事。恒例行事、もう最後の、ね、じゃダメイベントにしたいので。そうそうそう、はい、いや。最後のって言っちゃってますからね。そうです、最後のイベントにしたいので、はい、クリスマスの、はい。はい。で、そんな中、もし、ね、前に出したんですけど、はい、もしで。で、おい、去年のもし出してんじゃねえって。コメントがすいません、なんかすごいこの動画の中だけで僕のミスがなんか数えきれないほど出てきてしまってるんですけど。そうなんですよ。だから去年の模試結果出てたんで、はい、今年のちゃんとね東大模試結果、今年の模試結果訂正させていただきます。河合塾のやつですね。はい、東大オープン模試、はい、夏のです。夏、今12月。ちょっと秋のがまだ帰ってきてないんで、はい、まだ帰ってきてない、まだ帰ってきてない、訂正させていただきたいと思います、はい、すいません。どうだったのかっていうわけなんですけど、しかも紙なくしてるんですよ。紙なくしてて、上塗りはもう去年の紙を前回出したっていうね、はい、ということなんですけど、はい、はい、ではいきますね。まず英語、はい、配点102点の中で得点72点。そうですね、なるほど、ベテランチに言われた感じですよね。これは体感普通にすごい良かったんですけどね、90点がいったかなと思ったんですけど、90いったと思いきや72。 A 作文とかね、その客観式は結構当てたんですけど、記述式のところで結構減点されてました。そうですね、 A 作文減点されてますね、だいぶ、はい、偏差値59、順位が640、受験者数が3526人ということで、はいはい、見てみると、要約が3、あ、要約3点。次の文挿入10取れてますね。 A 作文が12分の8、こっちの方がまあ取れてる。自由英作、自由英作はそうですね、はい、まあ、そんな悪くないかもしれないけど、で、和文訳の方が3点しか取れてない、ね、これは厳しかったですね、うん、はい、リスニングが10分の8、10分の8で、次は10分の6か、ちょっとここが負け戦ですね。まあ、20、22か、 あと2、3問はあってたい、少なくとも。そうですね、はい、文法語法、まあこれ捨ててる感じですね、多分ね、10分の2、はい、正語、最近、まあ、実際東大の本番自体もむずいですからね。さすが、最後に解けたら解くぐらいのイメージです、うんうん、で、英文和訳が16分の9か、これはちょっと良くなかったですね、うん、平均点ですね、平均と一緒ぐらいです、うん、はい、もうちょっと欲しいですね、はい、で、最後の読解が20分の15と、はい、まあまあ、はい、まあまあ、ですね、うん、これは順番的にはどうやって解いてるんですか。まあ最初予約解いて、うん、和訳やって、うん、A 作文解いて、間リスニングが入ってくるんで、はいはいはい、それ終わったら、うん、5番読解解いて、うん、1番に戻って文挿入やって、最後余った時間で B4 文法語法、はいはい、B4 って言いました。文法語法のことを B4 4A でした。 B4 B4 何、紙のサイズかなんか B4 ですね、はい、という感じでやってるわけですね。もうそのパターンで定着しました。まあそれが多いですね。
他のパターンもやったことあるんですけど、やっぱそれになって、うん、まあ英作文に関してはね、途中でもいけるんでね、リスニングは。そうですね、はい、そうです、それも考えて、やっぱ長文とかやっててリスニング来ると厄介なんで、しんどいんで、あのいわゆる先読み下読みって言われるのはどこに入れるんですか、リスニング。あ、それは英作文を早めに切り上げるか、解き終わって放送前5分ぐらい先読みですね、うんうんうん、まあ本当に今5択になってますからね、非常に。そうです、あれは非常に難しいです、難しいですね、高橋さんが受験してる間に難しくなりました。そうなんですよそうなんですよ、4択だとまた全然違うから、やりやすいんですけどね、択が増えるだけで。はい、では数学いきましょう。苦手な80点中27点。これはまあまあ、またベテランチの顔が浮かびますね偏差値で言うと 53.2 で、 で順位1046位ですから、やっぱり、まあまあまあ、なかなかですね、数学は、うん、そうですね、すごい、英語より受けてる人数が多い、どういうこと、え、不思議な現象だから理系が数学だけ受けて英語受けわざわざ受けに来てるんですかね、文系数学どんなもんじゃいみたいな、微分積分が20点中12、あ、ここはちゃんとやった感じ、まあ、取りやすい問題、確率が20分の8、はい、まあなんとか、整数20分の0、やはり整数問題が整数むずいですよ、まあまあむずいですよ、整数はやっぱ受験生みんな苦手だと思うんですけど、うん、なかなかね、あのね、ジャッジメントも時間があればあれ整数問題もやってたかもしれなかったんで、そうですよね、図形とベテランチはどっちにしようかなって、あ、まあ、どっちの方が面白いかな、どっちの方が面白いかなって考えて図形にしてました。図形と整数は苦手なんですよ、うん、で次の図形が平面図形20分の7という感じで、はい、そうですね、もっとね、偏差値60ぐらいいきたいんですけどね、たかーって叩かれる、やめましょう、人叩くのはよくないやめましょうよコビーが言ってます、コビー知らないって、コビーフライアント違うワンピース、あーそうなんです、今もやめましょうよ、そういう姿勢を反映してるんです、だいぶ昔の場面ですけどねこれ、はい、すいません、ワンピースで20何巻ぐらいまでしかんとか出てます、いや、ない、そこまでにはで国語160点中62点、あーなるほど、半分ぐらい、ただまあ 66.6 ですね、偏差値、まあそれぐらい出ますよね、そうですね、国語が一番良かった、133位、数学と国語を受けてる人数が同じってね、なんか英語だけなんか受けてる人がいるんですか、書いちゃったんですかね、英語最後、英語最後だからもうだけな被験者が出たっていうことが、被験者いっぱい、朝一とかあったら寝坊とかあるけど、うん、で現代文が40分の19、古文が30分の15、あ、これがちょっと高めに出てますね、古文が良かったですね、はい、平均 6.6 ですから、で漢文が30分の24、おお高いですね、まあ、平均も高いですが、ここが伸びたんです、うん、古典が良かった、で大文4の現代文が20分の4、むずいっすよ、あこれ平均以下、まだ一応分かった、現代文第4も、現代文第4はやっぱ鬼門ですか、鬼門、もう対策がよく分かんないです、もう受験間近ですけど、はい、対策がよく分かってないじゃん、現代文の第4問は、まあ、なかなか難しい、東大現代文知ってる方コメントお願いします。続いて、日本史60分の26、はい、62.4 偏差値291ということで、まあ点数はそんな高くないですけど、割と受験生の相対的な位置は変わらないですね、うん、そして世界史が26、まあ、同じだ、世界史はあんまり言えなかったです、うん、偏差値60で、はい、そうですね、一気に順位下がりますもんね、はい、あ、世界史受けてる人の方がやっぱ多いんですね、全然日本史より、本当ですね、共通テストとのね逆転現象、ね、共通テストは日本史受験者の方が多いんですけど、全体ではね、東大志望ではこういう逆転現象が意外ですね、頑張ってもみたいな感じなんですよね、まあ伸びづらい、どうなのかなその辺、まあ世界史は一番多分頑張ったら頑張った分だけ安定しやすい、そうそうそう、高い点取りやすいんですよね、日本史はちょっと日本語テストみたいなところも入ってくる、うん、難しい、で3教科が320点中161点、偏差値61.6、はい、403位、英数国史型440人中213位で偏差値62.4、361位と、これ判定は載ってるんですか、こっち判定はちょっとまたすごいささやかに載ってます、あ A 判定、よしよしでもないんだけど、はい、まあ A です、はいはい、おなじみのさすがちょっとなんかもう何判定取っても一桁の順位ぐらい取らないともうダメなんですよ、もう5年目っていうか、そうですね、おー A 判定うわーってもうできればいいんですけどね、なんかダメなんです、それでも数学ダメだろうってなっちゃう、そうなんですよね、うん、まあ英数がねやっぱりね鬼門なんですよね、うん、それができるようになればね、自分の点数見ると毎回なんか同じような並びなんで、ああそういうことですね、嬉しいっていうのがあんまりない、ないうわーみたいなあるじゃないですか、受験やってたら得点がめっちゃ伸びてるみたいな、久しくない、なるほど、だからそれがいつ来るのかと思ってずっとなんか
この辺に良くないのに安定しちゃってるってことですね。でも A 判定なんですよね。不思議な東大の問題は難しいっていう、うん、はい、はい、という感じでした。果たして今後どうなるのか、まあちょっと共通テストも取んなきゃいけないんで、本当にそこです、うん、共通テストがまた鬼門なんで、まあ、僕そうですね、今勉強できてるんですか。12月ですか。いやもう最近共通テストの対策は結構、まあ、12月入って11月の終わりぐらいかな、うん、から本格的にやり始めて、この前もし受けたら、うん、ちょっとその自己採点動画も出てるんですか。出してないです。出してないんだ。出してないっていうかこの前終わったばっかりなんで、はい、まだちょっと自己採点したばっかりで、はい、動画作ってないですけど、すぐ出しましょう。そしたらもうこっから流れてそうですね、ありがたい。最近動画撮ってないですやばい。そうだから共通性対策数学ですね。もう本当理系科目、ね、数学できたら OK、うん、頑張ってます。11月から数学ほぼやってます。ああ、11月から数学、なるほど。まあそれより前からやってるんですけど、うん、特に11月が数学になってました。じゃあどうなのか、はい、ぜひ高橋さんの奇跡を見て、奇跡合格という奇跡の方を表していただければ。ラッパーですかもうほぼダジャレみたいな、はい、じゃあ次はですね、英作文チェックしたいと思うんで、はい、お願いします。そちらやってみましょう、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さようなら。